話し合わないといけないと思う。何がまずいんだ？まずい？いや、まずいことなど何もない。一緒に旅してかなりになるだろう。お互いについての情報量に差があると気づいたんだ。あんたの汚い洗濯物はちらっとだけ見たが、あんたはまだ俺について知らないことがたくさんある。バランスを取ろうと思ってね。そういうわけで何か知りたいことはないか？インスティチュートについてどんなことを覚えている？当時のことはかなり記憶が薄れているが、時々ふと思い出す。インスティチュート内部ではみんな孤立させられていた。試験用の一室が自分の全世界という日々が何年も続いた。常に見張られていた。それがある朝起きたら世界がガラッと変わっていた。自由の身となった。素晴らしい新世界へようこそってやつだ。勇敢な人のいる世界だった。なんでそんな格好をしているんだ？オフィスを開いてから探偵はこういう格好をするもんだと思ったんでね。戦争前の古い記憶がまだ少し残っているんだ。俺のような商売をしている男たちはこういう格好をしていた。帽子をかぶりトレンチコートを着ていれば真剣に対処してくれると人は感じてくれる。孫にも衣装ってやつさ。自分がなりたいと思う人間になれたのはみんなのおかげだと思っている。あんたは何者なんだ、ニック？そいつは長いこと自分に問いかけてきた質問だ。自分が人造人間でインスティチュートの正真正銘の産物なのは分かってる。この頃はバイオ工学で作られた洒落た人造人間がみんなを怖がらせているが、俺は機械だ。診察じゃなく調整を受けている。でも記憶も人格も全て戦前の警官のものに変えられていた。ある警官が実験に志願したのさ。彼の脳はスキャンされ、俺の頭にあるハードウェアにコピーされた。なぜ数学の天才とかバイオ工学の専門家とかじゃなく戦前の警官をベースにロボットを作ろうとしたのかはわからない。でもだからインスティチュートは俺をゴミの山に捨てたんだろうな。誘拐犯に作り変えられずに。待てよ、もともとのニックは俺と同世代なのか？ああ、こっちの世界での目覚めが手荒いものだったってのはつまりそういうことだ。ゴミ山で目が覚めた時のことはよく覚えている。体はボロボロで、頭の中には200年前に死んだ男の記憶が詰まっていた。2週間ほどは訳が分からなかったとだけ言っておくよ。当時人造人間はあまり人に知られていなかった。だからやっと人と会った時、敵意は示されなかったが警戒された。でも子供は怖がらなかった。確かジムって名前だった。インスティチュートから放り出された俺に初めて話しかけてくれた人だ。こっちの世界で初めて接したのが彼だった。1時間ほど質問攻めにされた。俺が誰にも危害を与えそうにないと分かると、近くにいた人たちがメカニックを探してくれた。あの時は洒落た夜会みたいだった。地元のメカニックはただで俺の全身を見てくれた。あの人たちは本当の人間のように扱ってくれた。それで恩返しをしようと思ってやっているんだ。そういう人たちはここでは驚くほど見かけない。あんたが好かれるのには時々気づいていたがね。ここに留まっているのはそのせいもある。その町はどこにある？行ってみたいもんだ。自分がちゃんとしたら戻って礼を言おうと思っていた。でもすでに地図から消えていた。レイダーの連中のせいで。あの人たちはどうなったんだろう。人によくしたら人によくしてもらえる。ずっとそう信じているんだ。ああ、全くその通りだよ。あんたには退屈な話だと思う。俺の骨がカタカタ鳴るのを聞いているようなものだろう。そろそろ出発しようか。
何もないよ。どう思う？大丈夫。そこの岩が落下を止めてくれるはずだから。お前を見つける。時間はかからないはずだ。してやろうか。手に入れたのはこれだ。さあ行こう。you
レーダーの件は片付いたか？レーダーたちを片付けてやった。本当か？そんないいニュースを聞くのは久しぶりだ。ところで例の件で話し合った結果、ミニッツメンに協力することに決めたよ。もう一度チャンスをあげてもいいはずだ。世の中を良くするには協力し合うしかないからな。居住地に手を出していたレイダーの件は対処済みだ。住民は協力を約束してくれた。そいつは素晴らしい。あのクズどもを連邦から永久に追放できる日もそのうち来るだろう。いつものごとくまた調べてほしいことがある。ただ生き残ることだけを考える日々はもう終わりだ。組織が大きくなったせいで居住地の一部と連絡が取りにくくなった。嬉しい悲鳴だな。解決策としてキャッスルの奪還を考えてる。ずっと昔そこはミニッツメンの司令本部だった。守りも固いし周りに目が利く。それに何より強力な無線装置があるから連邦全域にラジオ放送を流すことができる。守りが固いならなぜキャッスルを奪われた？化け物みたいなのが海からやってきて要塞を破壊したって聞いた。俺が入隊するずっと前の話だ。リーダーたちの多くは戦死した。それ以来あそこを取り戻そうと考えた者はいない。リスクが大きすぎるからな。いつも思うんだが、ラジオ局を失ったことがその後の全ての問題の元凶だったのかもな。キャッスル付近で攻撃部隊を編成するか。ちょっと考えさせてくれ。確かにそうかもしれん。では戦う準備ができたら教えてくれ。いつもとは少し違う話がある。偵察隊が新しい居住地にできそうな場所を発見した。安全を確保したら無線装置で住民たちに知らせてくれ。あっという間に不毛の地が豊かなファームになるだろう。連邦を取り戻す日が一歩ずつ近づいている。